韓国旅行行く前に知りたい韓国のトイレ事情。こんにちは、韓国旅研究部のイクミです。今回はこれさえ押さえておけば安心、韓国のトイレ事情について伝授します。韓国の雑居ビルの中にあるお店は共同トイレになるため、内部の人が使えないようにロックをかけていることがあるよ。ロックを解除するには暗証番号が必要となります。暗証番号はトイレに行く前にお店で確認してね。それからトイレの中にトイレットペーパーがなく、お店から持っていくところもあるので要確認。トイレットペーパーを必要なだけ持っていきましょう。私は暗証番号をよく忘れるので携帯で写真を撮ってからトイレに行くようにしてるよ。あれ？反応しない。するとアジュンマが暗証番号を押さずにスルリ、ドアが壊れてました。それから古い建物だと流せないところもあるので要注意。